年経ってるわけじゃないですか。他にも実はその仮面ライダー牙だったりとか、ちょっと仮面ライダーシリーズには出させてもらってたんですけど、園田麻里として演じるのはアウトサイダーズでは18年ぶりぐらいに園田麻里を演じたんですけど、でも麻里としては多分そんなにシーンはたくさんなかったので、ちゃんと演じるって言ったらおかしいですけど、戻ってくるのは20年ぶりだったので、なかなかこういう仕事をしていても20年前のキャラをまたそのまま演じるってことはないので、でも思ったより変わってなかったです。井上さんが書いてくださったっていうのももちろんありますし、すごくあ、マリーが生きてたら20年後きっとこういうふうに生活してるんだろうなっていうのはすごく感じられた本だったので、そんなになんか戸惑うとかってことはなかったですね。割とすごく自然に受け入れられた感じはします。やっぱり結構仮面ライダーファイズを見てたっていう声をいただくことがたくさんありましたし、原爆とかでも結構スタッフさんとかにファイズ好きですって方とかも多かったりするので、こう20年経ってるけど結構割と常に隣に仮面ライダーファイズっていう存在がずっといたような感覚で20年来てるので、美容師になって自分で店を開いてるのかなとか、匠とはまだ一緒に暮らしてるのかなとか、そういうことはやっぱり、はい、ふとした時に思ったりはしますね。そのこと自体がないとかありえないとか、そういうことではなくて、描いた方がいいものと描かなくてもいいものって、まあ、あったりするじゃないですか。そういった意味で本がどうこうっていうよりも、どういうふうに撮るんですかっていうディスカッションでしたね。このシーン自体をなくすわけではなくて、例えば結構撮り方であったりとか、その見せ方でだいぶお客さんに与える印象が変わってくるので、そういった意味でのディスカッションっていうのは確かにありました。そうしても脚本だけ読むと、その字面だけ読むと、私たちもちょっと不安に思ったことがあって、で実際監督とかに話し合いの場を設けていただいて、まあ、半田君とも話してたんですけど、まあ、あんまり脚本にこう口を出すじゃないですけど、そういったことはあんまりこうしないタイプだったので、だけどまあ相談して、これは一度ぶつけてみてもいいんじゃないかっていう形で2人で話をして、話させてもらったんですけども、20年間こんだけ応援してくださってる方がいるので、なんかその思いみたいなのもやっぱりあるので、なんかその見てもらった時にやっぱり喜んでもらえないと、こちらとしてもやっぱりあれなので、ちょっとした私たちももしかしたらファンと同じ目線であったのかもしれませんね。こうであってほしいよねみたいな、そういう理想像みたいなのはやっぱりちょっとありましたね。20年ってすごいですからねもちろん20年経ったら時代も変わってるんでね、当時見てた方はやっぱりファイズってこうだよねとか、そういう思いがあるじゃないですか。だからそういうのはなるべくあまり壊したくないなっていうのはありましたね。正直やっぱ違和感はありました馴染むまでに。やっぱり見慣れすぎてるので、Q っていうんですか、昔の、はい、当時のファイズを誰よりも見てたと思うんですよね。変身もしないので一番横で見てたので、最初は違和感あったんですけど、でもだんだん見慣れてくるとやっぱかっこいいなっていうのはありますね。なんかすごいですよね、ガラケーからスマートフォンに変わってるって、それだけですごく時代を表してるじゃないですか。これもよく聞かれるんですけど、女の子なので変身っていう言葉を使ったこともないですし、なんか変身ポーズを取ったこともないですよね。そんなに憧れもないわけですよ変身の言い方がまず分からなくて、イントネーションっていうんですか、変身なんかよく分かんないですけど、そのイントネーションにすごいつまずいたイメージはあるんですよね。助監督さんにずっとなんか、なんかよく分からないってずっと言ってたの覚えてます。半田君と何年か経って言って話をしてるんですけど、変身ポーズ、あのポーズってマーリーが考えたのか、で匠はマリーの変身を見てそれを真似したからあの変身ポーズにずっとなったんだけど、マリーはなんであの変身ポーズをしたんだろうっていうのがずっとあったんですけど、実はあのベルトのボックスあるじゃないですか、あそこに一応こうシールが貼ってあって、その一応変身ポーズ撮ってるんですよね。なんかだから多分それを見て変身したんだろうっていうことで納得、それは結構最近です20年を経て気づきました。これもちょっと期待してる答えとは違うかもしれないんですけど、変身を見すぎていて、でだからなんかそんなに結構その初めて変身する方ってすごいテンション上がってたりとかして、変身ポーズとかそのスーツアクターさんと写真とか結構撮ったりしてるんですよね、皆さんテンション上がって。でもなんかもう何回も変身してるんじゃないかっていうぐらい のテンションでいましたし、結構周りもあ、そういえば一回も変身してないんだっけっていうノリだったので、なんか
そんなに特別感もなくさーって終わっていきました。で、周りからはすごい言われます。その度に、あ、そうだね、そういえば初めて私変身したんだねなんて話をよくしてるんですけど、当たり前かのように終わっていきました撮影は。ゴー君はファーストカットの時だったと思うんですけど、その時にまあ監督の愛でもあったんですけど、とにかく OK が出なくて、あれは何テイクやったんだろう、3、40テイク近くやったと思うんですよね。あ、大変だなって思いながら見てたんですけど、でもなんかそれに本当にめげることなくすごく真摯に役に向き合ってて、でとっても優しい方なので、それは印象に残ってますね。私言った覚えないんですけど、ユリアなんかロン毛嫌いなんでしょうとかって言って、なんか髪の毛もう切らなきゃとかって言ってたのを覚えてますへー、寒かったそんな川でね、冷たかったんですよね。しかもゴー君はずっと川に寝そべってなきゃいけなかったので、なんかね、それが心配で、寒いよね、寒いよねって言いながら大丈夫とかって言いながらやってたのは覚えてます。人が死ぬシーンがやっぱり多いので、そういう意味では後半になるにつれてどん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 気が重くなっていってるのはやっぱりありました。まあ草加が入ってきた時ぐらいからどんどんシリアスになって、楽しかったはずの食卓のシーンがどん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 重くなるっていうのはあったんですけど、でも確かに後半はしんどいシーンは多かった記憶しています。いい意味でも子供だったのであまり考えてないですね本当に、ね、これはよく言われるんですけど、私シーンが終わるとそのシーン全部塗りつぶしてたらしくて、こうちょっとセミの声が入っちゃったんで、ここオールフレコになりましたとかっていうのがあったりするんですけど、フレコでも行ってそのシーンが全部こう塗りつぶされてて、自分のセリフが分かんないみたいなのはありました。はい、いやもう後にも先にも1万1000人ですか、死ねと言われることはないのでいや、ある意味いい思い出ですけど、いやでもすごかったですね、あの時の。二度と味わえないんじゃないかって思うが、しかも本当に皆さん協力的だったのでびっくりしました。こんなにも撮影がスムーズに進むのかっていうぐらい皆さん本当になりきってやってくださったので、あれはもう本当感謝しかないですね。驚きました、あれはびっくりしました驚きました、驚きました。切り裂き光をもたらすのよ、かったるい感じで匠がお前の期待に応えるのはっていうセリフもめちゃくちゃかっこいいですよね。今見てもやっぱりワクワクしますもんね。最初は子供番組なのかなっていうふうに皆さん思うのかもしれないですけど、大人が見ても楽しめるじゃないですけど、とにかく深いじゃないですか。であと輪が長いっていうのもいいですよね。やっぱなかなかそこまでこう輪をかけてやれるドラマっていうのも少ないので、その分こうそれぞれのキャラクターの人間性が深められてたりとかっていうのも魅力の一つ。あと長い分視聴者の方も最初はこう出てきてまだなんかこう初々しい感じから、どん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 こうキャラクターになっていく、そういうなんかこう一緒に成長してる感も楽しめるのかななんて思ったりはしますね。やっぱ終わってからですかね。もちろん当時もあったとは思うんですけど、終わってからこんなに昔の作品を今も見てるって言われることはまずないですね。他にもいろいろドラマとか映画だったりとかあるんですけど、やっぱ今ってサブスクっていうものがあっていつでも見れる時代になったっていうのは多分大きいと思うんですけど、20年経った今でも今仮面ライダーファイズを見てますとか去年見ましたとかっていう声が本当に多いので、あれもう20年経ったんだっけっていう錯覚になるっていうか、すごいですよね。本当にすごいと思います仮面ライダーって、みんなよく言ってるんですけど、なんか悪と正義があってとかっていう風に思うじゃないですか。でも実はね、主人公が怪人であったりとか関係ないんだよっていう、なんかそういうメッセージ性があったりとか、脚本の井上さん的にはいわゆる、差別がテーマだと仮面ライダーファイズっていうのはおっしゃってるのを聞いた時に、あ、なるほどなってっていう風に思ったんですよね。子供は難しいことはあんまりわからないかもしれないですけど、例えばこう見た目じゃないんだよとか、怪人でも人間の心持ってるんだよとか、そういうなんかね大事な部分のメッセージっていうのもすごく込められてると思うので、今の子供こそ見てほしいですよね。やっぱり基本的にはやっぱり明るい話ではないですからねでも当時見られていて大人になってから見返したりとかして、やっぱ印象って変わるもんなんですか？そうですね、あ、でも
そうかもしれません。本当に確かにやっぱりあのオルフェノク側の苦悩であったりとか、ああいう気持ちはやっぱりある程度大人にならないと、もしかしたらなかなか理解できないのかもしれないですもんね。キバさんサイドのオルフェノクの3人チームの物語に心を打たれる人は多かったと思います、うん。私自身はあまり園田麻里という人物と似てると思ったことがないんですけど、なんか周りから言わせると、私が持ってるものの中から麻里っていうキャラクターがなんかできてるじゃないですけど、私は似てないと思ってたけど、キャストとかに聞くと、いや麻里っぽいよって言われることがあったりとかして、なんかそれはそのなんて言うんでしょうね、表面的なことではなく、なんかこう底の部分っていうですかね、なんかそういうところがすごく似てるって言われた時に、あそうなのかなって思いながら、でもなんかずっと一緒にまあ約20年間歩んできた女の子ではあるので、なんでしょうね、なんか相棒みたいな感じなんですかね。あんな風に初対面の人にこう最初からガツガツいけるタイプでもないですし、だから割とだから演じてる時は楽しかったです。20年ぶりの新作ということでね、本当にまあ新しいキャストであったりとか、まあ、新しいホームであったりとか、アップデートされてることはもちろんあるんですけど、でもやっぱりこう仮面ライダーファイズってこうだよねって思わせてくれるような懐かしいシーンだったり描写だったりとかもたくさんあるので、その新しいファイズと昔のファイズ両方楽しんでいただけるんじゃないかなと思っています。きっとびっくりするようなことも待ってると思うので、ぜひ、劇場で、ワクワクを楽しんで、行ってください。